2022夏の甲子園優勝予想一発。一発も控えた方がいいかもしれんな。あ、そうだな。大正製薬を匂わせるからな。あんまり良くないですね。あんまり良くないな。いよいよ明後日開幕、はい、迫ってまいりましたので、我々ね、カイラーメトリックス使っていろいろ考えました。はい。今回は全部行きたいんですけど、うん、それはあの、大会始まってから毎日ね、翌日の予想もしますので、はい、今回はベスト8、ベスト4、優勝というふうに我々の予想をご紹介したいと思います。はいはい。これだよね、本番は。これを当てなきゃいけないから、僕らは。行きましょう。あ、ベスト8から行ってみましょう。じゃあ、はい、はい、という感じになりました。まあ、ずれるね。ああ、そうね。かぶってるのが九国大。ちょっと順序違いますよ。そうだね。富島はね、これもな、初戦の下関国際もね。いや、そうね。難しい。いや、難しいのよ。うん。ただやっぱりピッチャーの日高くん。日高くんね、こうコメント欄でおすすめしてもらってみたけど、なんかすごいポテンシャルありそうだよね。だ1試合目2試合目は、うん、日高くんで勝てそうな気がしたんだよね。そこなんだよな。うん、スイートまでは1枚でなんとか行ける可能性があるからね。智弁和歌山、いいとこ入った。いいとこ入ったね。大阪桐蔭なんかもね。うん。俺ちょっと県立岐阜商が面白いかなって。あ、そうだね。あ、面白い。大阪桐蔭も楽じゃないですよ。楽じゃないんだよ。そうそうそう。ちょっと県岐阜が不気味かなと思ってるけど。で、山梨学院のブロックが、まあ、僕は近江ですね。近江ね。うん。そうだね。僕も近江と当たる三段でやった。そうですね。うん、いい試合だね、でも。いや、いい試合よ。うん、まあ、山田君やっぱね、戦面までは、うん、やっぱりズバ抜けてるから、今回。僕も、ふるさと栄心は近江の山田君にやられるという、まあ、栄心もわからんけどな、鶴岡東で。あ、まあまあ、いい高校ですよ。で、京都国際なんかはね、うん、守下君はどこまでやれるか、ちょっと大きいね、この高校、やっぱり。森田くんっていうミニピッチャーが結構多めに投げてて、うん、動画見たけど、ダイナミックで悪くないんだよね。うん、はいはいはい。森田くんとコンビネーションでいくような気がするんだよな。なるほどなるほど。準々決勝で、ね。京都国際やっぱり強そうだね。ベスト8ぐらいは来るかなと。あとは、日大三高と興南がね、同じブロックで。はい、僕は興南と予想しました。日大三高そう。そこ迷ったな。あー、ちょっと、猛打そう。猛打そうだね。今回は。猛打そうだね。いやー、もうだから、このブロックはさ、横浜とかもいるから。そうだね。いやー、ここは悩んだね。あと、なんなら一律船橋もめちゃめちゃ迷った。あ、そうだね。迷った、最初戦の興南と。いや、いいチームだからね。そう。ここは難しい。このブロックが一番難しいと言ってもいいかも。激戦区って言われてるよね。あ、そうだね。優勝経験校が多かったりして、うん、あ、なるほどね。僕はだから興南の清森くん、うん、ピッチャー、はい、清森くん、島袋コーチとね、うん、二三脚でやっててという感じですね。勢い乗ったらもう来ますよね、うん、というベスト8でございましたが、はい、ベスト4行ってみましょうか。はい、行きますか。これがですね、うん、大会10日目にベスト8進出した学校は準々決勝の第1試合と第2試合に組み込まれる、うん、11日目にベスト8進出した学校は3試合目4試合目、なるほど、準々決勝ね、組み込まれるというふうになってますので、はい、その辺も加味して、はい、やってみましょう。はい、どうぞ。はい。ベスト4、はい、こうなりますよ。うん、あー、もういいね。あー、もうここまで来たらもうこれどこ優勝しても大盛り上がりよ。そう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 、まあ、山田くんまだやってる。山田くんはね、なんかここま準々決勝までは投げれるかなと。投げれる。うん、素晴らしいね、思いますよ。ちなみにカードはどうなるの？カードは、まあ難しいですけど、まあ大阪桐蔭と智弁和歌山同じ、あれでしょ、当たる可能性があるから、日大三高と、富島、それぞれ撃破して勝ってくるって感じですね。なるほど。僕の中ではね。なるほど。うん。はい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 。トゥインちゃんの名前がないんですけど。ああ、そうね。これはですね、うん、飲んでんだから、3.5 億通り？つくみ抽選の、やったりしましたよね。こればっかじゃ運だからね。そう、もうこれは天文学的数字なんだけど、もう僕は仙台育英対山梨学院、うん、九国大夫対京都国際、うん、智弁和歌山対大阪桐蔭、うん、興南対富島というふうに、うんうんうん、ちょっとシミュレーションしました。なるほど。もう激アツよ、智弁和歌山と大阪桐蔭が当たっちゃうと問題はね、はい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 、準々決勝で、うん、で多分3試合ぐらい再試合やるかな。で、智弁和歌山が、いや、すっ
ギリギリ勝つという。ああそうね、いやもう分かんないよ、智弁和歌山と。僕はそのようなシミュレーションをします。春勝ってますからね。春勝ってるからね、うん、こうなるとやっぱり近畿強しだね、楓田さんのようになった形だったらね。そうだね、言うて僕も半分、まあ、江南がね頑張ってますね、そちらは。そう、江南、富島と、うん、うんうん、九州対決なのか、もしそれが叶ったら。あ、そうだね、あそうだね、うん、じゃあズバリ決勝進出お互い言いましょうか。うん、はいはいはい、もうこれわかんないけど決勝進出まあ行っときゃいいんだから。あ、そうね、僕は大阪と智弁ですよ。準もう、あ、決勝決勝決勝、うん、決勝まで行く、行こうかね。そしたらもう大阪桐蔭が念のる活動しちゃうじゃない。うん、なるほど、と呼んでます。なるほどなるほど、うん、僕は、うん、決勝戦は智弁和歌山と京都国際になるんじゃないか。おー、もうじゃあ森下がバリバリ行くよと。行くよと。今大会はそういうことだね。ああ、ベスト8まで。うん。だからこの森田くんが鍵なんだよな。うんうん。ベスト8以上はバリバリ森下モード。うん。入りますよ。はいはいはい。いや、どっちも近畿決勝になるじゃん。結果。いや、明秀日立とか言いたいけどね。そう、関東やるよと、ちょっとエッセン残してんだけど。まあだからこういう組、準決勝こういう組み合わせだったらあり得る。あ、そうね。うん、そうそうそう。このまま行ったら、どっちかとどっちかで。なるほどね。もうそれはわかんない。ここから先は、ちょっとだから僕の中ではちょっと強いかなっていう順に、決勝進出決めました。いいですね。中枝さんは、ズバリ優勝は？僕の優勝予想は、大阪桐蔭です。大阪かぁ。もうね、つまんねえ予想すんなって言われたらそれまでよ。いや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 。あー。桐蔭か。やっぱりね、松尾くんなんだよ。松尾くんだな。あのキャッチャーと三本柱。あなかなか厳しいよ、他のチームは。やばいな。やばい。あれ、クライマックスシリーズとか。いや、もう、そうよ。一生アドバンテージもらったら、もう余裕で突破できるよね。いやわかるよ。これは外せなかったね。いろんなシミュレーションしましたけど。そうだね。門田は、うん、なんでこの智弁と京都国際で、うん、智弁和歌山の V の2ですよ。連覇。連覇かな。ある。という予想をさせて。非常にある。C の V2 です。C の V2。はい。いやーね。はい。うん。というね、我々なりの予想でございましたが、はい。ぜひぜひもう、色認めまくりますんで。いやー、これはね。ベスト8こうなんじゃないかとか、優勝はここだろうとか、はい。みんなで、皆さんで盛り上がっていけたらなと思います。はい。大会始まったら毎日、翌日の勝敗予想っていうのもやっていきたいと思いますので、うん、チェックしてみてください。はい。また明日お会いしましょう。ありがとうございました。明日。いざ始まったら、半分も当たってない。いやそうなんだよね。それが甲子園だからな。まあでもこのブロック、コーナーとか日大三高のブロックが鍵握るやっぱ気がしますね。いや楽しみです。愛観はフェドロに輝く。語呂ある。チャンネル登録お願いします。